皆さんこんにちは、車いじるバカです。今日はコペンを映しております。先日軽オープンカーのすすめという動画を出したらものすごい反響をいただきまして、ご覧いただいた方本当にありがとうございました。それで私このコペンも7年乗っていまして、でもう1台のビートの方も1年乗ってます。なのでちょっと今日はですね、軽オープンカー、軽オープンカーに限らずオープンカーを買うとき、もしくは中古車を買うとき、どういったところを見るのが良いか、私なりのアドバイスをしてみたいと思います。と言いながらこのコペン L880K を撮りながら撮影するので、もっぱらコペンを買う方向けの動画になっちゃうと思うんですけど、そこはご容赦ください。ただオープンカーに共通のこと、もしくは中古車に共通のことはお話しできると思います。相変わらずかっこいいですね、私のコペン。はい、ちょっとこれ趣旨が違うのでいきます。はい、まず外回りなんですけど、中古車全般的にというか、コペンでいうとやっぱりもうこの個体15年以上経ってる、もう18年ものなんで、塗装がやっぱりやれてきてます。先日私動画も出したんですけど、特にこの辺り、前からこう多分石とかが当たるのって必ずこの辺りなんですよね。この車でいうとこう斜めになっていくけど、ここは割と垂直に近い形になってるので、ここにやっぱりもろに石とかが当たると思うんですよね。なのでこの辺りがやっぱり剥げやすいです。はい、なので15年とか経っている旧車を見られる方はだいたいこの辺り、正面の辺り、ここもそうですね、に飛び石とかがあって塗装が剥げてないかっていうのはチェックされると良いと思います。私のもよく見たらこの辺ちょっとやばいですね、っていうかもう完全剥げてますね。これ補修の跡かな。あとですね、もちろんボンネットとかもそうなんですけど、塗装でいうと屋根も割とこうやって上から見た方がいいと思います。横から見てるとあんま分かんなかったりするんで、こういう風に塗装が剥げてないかっていうのは透かしてみたり上から見てみたりすると分かると思います。でコペンでいうと、これ私のもそうなんですけど、なぜかここが塗装が剥げてるやつが多いですね。私もここ補修してます。多分ルーフをしまった時になんかどっかが当たってると思うんですよね。はい、なんでこれはコペン特有の問題かも分かりませんけど、こういうところはちょっと剥げたりします。あと塗装周りでいうと、これはもしかしたらコペンだけの問題かもわかんないですけどシートベルトの戻りが悪くてそれで乗ってて降りる時にこういう風にシートベルトが巻き戻ってないことが多くて、でこうなってる状態でドアをガツンって閉めると、この辺りですね、これみんな多分そのせいだと思うんですけど、塗装が剥げてます。こういう風に塗装が剥げるケースがあるので、ここはあんまりひどいやつはちょっと塗ってもらうとかした方がいいと思います。錆びてきたりするんで、私でもちょっとやらないとダメですね。一応昔塗ったりしたんですけど、どうしてもこれは起こっちゃいます。下手するとこういう外側から見えるようなとこも剥げてくるんで、はい、ここはちょっと注意ですね。はい、あとですね、これはコペンだけに限らず車高の低い車みんなそうなんですけど、ここですね、バンパーの前が吸ってる車が多いと思いますんで、ここはチェックされると良いと思います。あんまりひどいやつはちょっと塗ってもらうとか。私のやつもここ剥げてますね。はい、で車高が低いので、バンパーがするのと同時にですね、こういう牽引フックとかもすりやすいです。これ駐車場の輪止めとかにガリガリって乗り上げちゃうとこういう風になって錆びたりします。でこの辺チェックされるといいと思います。これもですね、錆びてますね。はい、あんまりひどいやつはちょっと修復してもらうとかした方が良いかもしれません。あとですね、足回り、中古車屋さんとかに行かれて車を見られる時におすすめしたいのがですね、こうフラッシュをオンにしておいて動画撮影モードにして、動画を撮ってもらうのが一番いいと思います。でこうやって動画を撮ってですね、こういう見えないところに突っ込んでみるとすげえよく見えるんですよ、いろんなもんが。はい、こんな感じで、ここでチェックするのは錆とですね、
ゴム製品ですね、ブッシュ、ここに見えてるブッシュとか、この蛇腹みたいになってるやつとか、この辺のゴムもですね、切れたりしてないかとか、切れたりしてると中からグリースが飛び出てたりするんで、そういうのはチェックされるのが良いと思います。あと足回りでいうと、このディスクブレーキだと、このディスクですね、ディスクローターっていうんですけど、ここがすげえ錆びてるやつは長いこと放置されてたりする可能性があるんで、そうするとブレーキが固着してたりとかいうのももしかしたらありえるんで、ここがめちゃくちゃ錆びてるやつとかは要チェック、要注意です。あと下回りもですね、広角にして動画モードにして、動画を撮っちゃうのがいいと思います。はい、こうやって見るとすごい錆びてる車だったら、私の車は本当に綺麗な方だと思います。こういう鉄板が錆びてる車とかですね、雪の多いところとか、あと海岸沿いに置いてあった車とかは結構下回りも錆びてることが多いと聞きますので、こうやって携帯を突っ込まれてチェックされるのが良いと思います。こんな感じで錆びはチェックされるといいと思いますね。高い買い物なんで厚かましくカメラ突っ込んで、横も前も後ろもですね、こうやって、はい、錆びはこんな感じかなです。あとオープンカーならではの問題として雨漏りがあります。雨漏りはね、ほんと厄介なんで、買われる前に絶対雨漏りはチェックした方がいいです。まずチェックしていただきたいのがですね、トランク。なぜトランクかというと、コペンは特にそうなんですけど、この屋根が、こいつがこう降りて、で屋根がしまわれるんですね、ここに。なのでこの辺りの接合部分から漏れるんですね。はい。でその漏れた水がどこへ行くかというと、結局流れていってですね、最終的にここの下に行くんですね。ちょっと開けてみます。これタイヤの補修キットが入っていて、工具が入ってるんですけど、その下にジャッキがありまして、この辺りを見ていただきたいです。なぜかというと、全部水がここに最終的に溜まってくるんですね。ここが一番低いんで。でここ、私の車黒くなってますけど、これは私が錆転換剤で手当てしたのでこういう風に黒くなってますけど、ここがですね、さっぴさびの車とか、ジャッキがもう水浸しになって錆びてるやつとか、あとこの工具類ですね、工具類が錆びてるやつも、ここが完全に水没していた証拠なんで、気をつけられた方がいいと思います。もしかしたらここに水が溜まっちゃってるやつもあるかも分かりませんので、ここは絶対開けてみた方がいいです。でここが何がやばいかというと、これが水がどんどん溜まってて、ここ溢れちゃうと、これコペンのオープン機構のモーターなんですね。でこのモーターが水没しちゃうと、これ丸ごと交換しないといけないんで、これはすごい高いです。和立さんとか安くやってくれるみたいですけど、20万コースとかだったと思います。はい。あとですね、あそこから漏れても結局ここへ流れ込みます。コペンは特にこの後ろのライトの隙間から、穴からなんか水が入ることが多いらしくて、そうするとこの辺りにこう水が降りてくるらしいんで、この辺りに水の跡がないかとかですねはチェックされると良いと思います。こっちもですね。はい。あとは守りポイントとしてはですね、ここですね、この辺りが雨の流れた跡とかがあるとすぐもう分かります。泥みたいなのがこう流れた跡があるんで、そういうのがある車は漏れているか、漏れた過去があるやつです。はい、私のは綺麗ですね。もう雨漏りとは散々戦いましたので。あとこれをめくってもらって、こういうところですね。はい、ここも私錆転換剤塗ってあるんで黒いですけど、こういうところが真っ赤に錆びているやつとかは雨漏りが原液かも分かりません。この辺り注意してください。あとですね、よく聞くのがですね、トランクの方にも水は流れていくんですけど、この室内へ入ってくることもあって、
その場合はですね、この奥あたりからこう伝ってこのシートの後ろ、ここがですね水浸しになってたり、ここに水が溜まってるケースがあるようです。なのでこの辺りもこのカーペットが汚れてないかとか、雨漏りの形跡がないかとかですね、ちょっとチェックされると良いと思います。はい、まあここちょっと手突っ込んでみて、この辺濡れてないかとかですね、ちょっとチェックされると良いと思います。はい、雨漏りはそんな感じかな。そしたら室内入ります。さっきの雨漏りの話の続きなんですけど、雨漏りが起きるとすぐ起こる現象がありまして、それは何かというとですね、窓がやけに曇るもうそれになったら絶対どっか雨漏りしてると思って間違いないですね。私も過去に何回も雨漏り苦労したんですけど、一回直したと思って安心してるとなんか窓が曇るんですよね。で、あっちゃー窓曇ってるわ、絶対雨漏りしてるわと思ってチェックしたらトランクに大量に水が溜まってたとか、そういうケースがよくあります。なので窓が曇ると要注意です。はい。で、オープンカーを買われる時にチェックしたいポイント、内装編はですね、まずはこれですね、シートヒーター。これはもうオープンカーは必須と思っていいと思います。私これもともとついてなかった個体だったんで自分でつけたんですけど、もともとシートカバーはね自分でつけようと思ってたんで、シートカバーの下に市販のシートヒーターをかましてつけたんですけど、シートヒーターは絶対ついてるやつがいいです。オープンカーは夏に乗るもんだと思ってる方がもしかしたらいらっしゃるかもわかんないですけど、オープンカーは夏はもう暑すぎて乗れません。代わりに真冬はこのシートヒーターをオンにして、あとヒーターをマックスにして足から出して、で足元と背中、体があったかくて頭だけが涼しいという感じで乗るのが最高に気持ちいい。オープンカー乗りの人たちはこれを露天風呂気分と呼んでますけれども、まあそんな感じでオープンカーはですね、シートヒーターは絶対つけておいた方がいいし、ついてある車をできれば買われるのが良いと思います。はい。あと内装はですね、オープンカーならではっていうと、この金具が緩かったりするとここやっぱ持ったりするんで、ここしっかりロックできるかどうかははい、チェックされた方がいいと思います。この辺がこうグラグラしてたり、こう緩いと多分なんか動くと思うんで、この辺りはチェックした方がいいと思います。あとはですね、ステアリングとかはおそらく私みたいにマニュアルミッションの方はこっち側が剥げてたりすると思います。私のもよく見るとこっちツルツルで、こっちちゃんと革の跡が残ってると思うんですけど、こういう感じでどうしても左側でシフトするんで右側は剥げたりします。ただこれ修復すればなんとか治ったりするんで、私もここ完全に破れてたんですけど修復しました。はい、この修復の動画とかまた別途上げてますんで、そちらをご覧ください。はい、あとはシフトの周りのこの辺のブーツサーの切れですね。15年超えてたりするとボロボロだったりするんで、この辺は変えられるのは覚悟の上で、選ばれると良いと思います。はい、そしたら次は動力系いきたいと思います。ちょっとエンジンかけてみます。はい、私のは快調なんで一発始動ですね。この辺り一発始動でかかるかどうか、今時の車あんまり一発始動でかかんないやつないですけど、バッテリーが弱ってたりするとかかんなかったりするんで、その辺もチェックいただくのが良いと思います。でエンジンかけてもらったら、まずは吹き上がりのチェックですね。はい、あんまり空吹かしたら最近怒られますけど、こんな感じで、はい、アクセルレスポンスちゃんとエンジンがついてきてるか見ていただくといいと思います。あとはブレーキはですね、もう走ってみないと分かんないんで、試乗できる車は絶対試乗した方がいいです。あと試乗できないやつ、なんか車検切れてるとかね、そんなやつは車屋さんの敷地内でも走らせてもらって、ブレーキ効くかどうか、ちょっとブレーキ効き甘かったらブレーキの効きよくしてくださいって言って販売されてるお店に依頼されるのが良いと思います。あとクラッチですね。私のはスムースに踏めます。重すぎるやつとか、なんかこうガタのあるやつは販売店の方に相談されるのがいいと思います。あと実際クラッチ踏んでマニュアル入れてみて、それでつないでみるとエンジン音が変わるんで、どの辺りでクラッチがつながるか分かると思うんですけど、
これがまあ上の方に来すぎてるやつはもしかしたらクラッチが減ってるかもわかんないんで、その辺りもチェックは必要だと思います。これ前調整すれば場所は変えられるんですけど、完全に減っちゃってるともうそれ以上調整できなくなっちゃうんで、はい、その辺りはチェックいただくのがいいと思います。あとこれはコペン L880 系特有の問題ですけど、一足が入りにくい個体が多いです。私のもちょっと入りにくい。これでもだいぶマシになりまして、前はもう引っかかって全然1回じゃ入らなかったんですけど、それはエンジンマウントを3箇所変えたら治りました。それのせいなのかたまたまなのかちょっと分かんないですけど、ミッションのオイル変えたりもしました。で随分入りやすくなりましたけど、この特にコペン L880 系ご検討される方は一足どのぐらい入りやすいか入りにくいか、ある程度引っかかるのはもうしょうがないと思ってもらってもいいかもわかんないです。はい、なんか皆さん一足は入りにくいって言ってます。はい、あとはですね、エンジン見ましょうか。はい、はい、エンジンルームはですね、見ても分かんないですよね。私なんか多分見てもあんま分かんないんですけど、少なくともチェックできるところとしてはオイル漏れがないかですね。こういうこの間に大体エンジンで接合部分があるんですけど、ここが漏れてないかですね。この下にオイルが漏れてたりすると溜まってたり濡れてたりするんで、実は私のやつここ漏れてるんですけど、すごい微量なんでそのうち直したらいいかと思ってますけど、この辺り、あとこういった横の辺りとかですね、この辺覗き込んでみて漏れてないかで、一番漏れが分かりやすいのが実は下ですね。これもまた覗き込んでもらって、コペンの場合とかだとオイルパンがしっとり濡れてたりします。あとミッションですね。ミッションがオイルでベタベタだと、これも濡れてたら分かるし、オイルが漏れてると汚れてるので割とすぐ分かると思います。なんでこの辺は見てもらうとか、できるんだったら手で触ってね、オイルが手につかないかとか見るといいと思います。はい、あとはバッテリーが新しいかどうかね、日付が最近のやつは書いてたりするんで、もう消えちゃってんだ私の完全いいバッテリーがついてるかとか、パナソニックのこのカオスとかめっちゃいいですね。こんなのがついてたら最高と思います。あとはオイル管理がどうかっていうのは、このオイルキャップを外してみる。それで、オイルキャップがこの裏がめっちゃ汚れてるやつとか、あとこの覗いた時にこの中がですね茶色く焦げてるみたいなやつは要注意ですね。私のやつは自慢じゃないですけどオイル管理がすごくいいので全然大丈夫です。あとオイルレベルゲージがここにあるんで、これを抜いてみてですね、このオイルレベルゲージにもオイルがこびりついてるやつがあったりします。こうやって見てですね、はい、私この間オイル交換したばっかりなんでまだ綺麗ですけど、もうここに焦げたようなオイルがついてるとやばいと思います。これも私人に聞いた話なんですけど、車のオイルって結局フライパンで油を火にかけてるような状態だと思ってもらったらいいと。それでずっと火にかけてるとオイルってだんだん黒くなってきますよね。で黒くなった状態でずっと走り続けているのが車だと思ってもらったらいいと言われました。要するにすごい熱を一生懸命冷やそうと思って潤滑しようと思ってオイルを頑張ってくれてるんですけど、そのフライパン焦げた状態のままずっと走り続けると、そらエンジン傷みますわね。黒くなってくると焦げてくるし潤滑しなくなってくるんで、なのでやっぱりオイル交換はちゃんとこまめに距離を守ってやるべきであるというふうに習いました。で軽自動車は特にやっぱり 660cc でめちゃくちゃエンジン頑張ってくれてるんで、しかも特にこのターボ車ですね。ターボ車は本当に660cc に鞭打ってめちゃめちゃ鞭打って頑張ってもらってるんで、本当にオイル交換はこまめに、もうなんなら2000キロ3000キロでやるべきであるというふうに私は教わりました。私はなので3000キロ以内では絶対やっています。はい、ちょっと話がそれましたけど、こういう感じでやっぱオイル管理をしっかりされた車が良いと思いますので、そういった答えを選ばれるのがいいと思います。はい、あとラジエーターですね。ラジエーターがですね、ここ樹脂なんですよね確か。
ほいでこいつがボロボロになってると破裂するらしいんで、私もちょっとラジエーターはそのうちやらないといけないと思ってるんですけど、ここがなんか劣化してるやつはだんだん色が変わってきてやばい色になってることが多いということなんで、ここもひび割れとかないかチェックされるのがいいと思います。はい。あとはエアクリ変えてる車が多いですけど、私のはノーマルですけど、エアクリがあんまりすごい汚いやつとか、なんかもう全然フィルターがいかれてるやつとかがついてると、もしかしたらねエンジンほこり吸ってるかもわかんないんで、そういうのはちょっと気にかけられた方がいいかなと思います。はい、ということで車いじりバカが偉そうに中古車買う時の見るポイントのコツなんてお話ししましたけど、私車いじりバカで、しかも車大好き、軽自動車大好き、オープンカー大好き人間なんで、私の言ってることはあながち間違ってないと思いますんで、もしご参考程度にしていただければありがたいです。はい、そんな感じで今日もご視聴ありがとうございました。また楽しいオープンカー動画を上げていきますのでよろしくお願いします。それではまた。